が目的だったの？今日フライトロードですね。通ったね。通った、まあ、でも通ったことあったしさ、うん、俺は結構良かったなと思うよ、うん、無料区間で、うん、ああいうロードに名前がついたのが多かった、まあ、フライトロードっていう名前がね、フライト、もう一個なんだったっけ、フルーツロード、フルーツロード、ふれあいロード、ふれあいロード、ふれあいロード、フルーツロードもあって、うん、フレアロード三重視よ、F3 じゃね、 F3 でフライト、うん、ふれあい、うん、フルーツ三大 F ロードね、三大ロードの制覇が今日の目的であったから、あ後付けだけどね、そういうことで、じゃあちょっと今日今回エンディング撮ったらちょっといい感じにまとまったので、これから始めますか、これで総括をして、じゃあご覧くださいみたいな感じで、ああじゃあ今日の旅をご覧くださいみたいなやらんのかい、やらんのかい、ついてついていけんかった、やらんのかい、もう一回やる、もう一回やる、じゃあ、今日の旅をご覧くださいちょっと言うの止めよ、もう一回やる、忘れるから言うの、あ、ごめんなさい、あんた俺黙っとくわ、テイク3ね、はい、俺が言うの、俺が言えばいいの、今日の旅をご覧くださいやりすぎいいじゃない、これ全部入れるよそれで終わるんじゃない おはようございます。おはようございます。到着しました。参加します。伊藤さん、ちょっとメガネ外した顔をちょっとくださいよ。はい。斜め45度で。いや、それ、ちょ、上げすぎ。あ、来た。あ、来た。やってる時。おはようございます。おはようございます。久しぶり。久しぶり。もう、ファウツンとアウトゥーと、こう、レスリングしかないですね、もう。走りましょう、もう。走りましょう。走ります、とりあえず走りま、走りたい、走りましょう、走りたい、昨日なんかあのアキラ見たんで、あすごい走りたいっすいいっすね、うん、ただあのアキラのあの時代はすごい道広かったね、崩壊した後でなるほど、うん、なるほど、じゃあ恒例のいきますか、はい、行きましょう、はい、せーの、ストーリセラワイナリーでございます、おお、ワイナリー、おお、セラワイナリー、ワイナリーといったらこうあれですね、三好的なものを想像しがちですが、確かに、ね、ワイナリーといえば三好、三好ですよね、でも国産ワインコンクール受賞しますよ、賞受賞しますか、どうですか、受賞した感想は、いやもう今年の出来は10年に一度の出来ですごいいいと思います、肉食べよ、肉お、うわどうするこれ、特選、これも美味しいですよ、ハンバーグ、結局ね、うん、頼め頼め頼め、何でも頼め、
あ、すいません、ありがとうございます。結局これ今日からですか。今日から。召し上がってた。お兄さん、これ1人前ずつ頼んで迷惑。そうですよ。ほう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 。だって鉄板は同じになります。そうね、じゃけんダマクロカしてええ肉食うやれやね。ねすごいあれでも変わるかもしれん。いや、変わるわけないから。どんだけ回しても哀れさ、ありがとうございます。これが羊じゃん。羊です。1個しかない。あ、全部一つずつ一つ。あと、あと二つきますよ。どうしたのこれ、肉の量全然違うじゃん。それは違いますが、牛と豚でしょ。これラム。羊。羊。もう焼いてみるんですよ。さすが。おー、いいね。点が？点がついてる。点がついてる。これが高いやつね、一番。そう。これ油が、これ早く乗せんと油が溶けちゃうじゃないですか、逆に。なるほど、ちょっと溶かすぐらいがいい。あ、そうですか。血行がね、良くなり始めてますね、これ、いいですね、こう、自然の中でこう、足湯に浸かるっていう、石川さんのフナッシーで、5秒前、4、3、2フナッシーで足湯5秒前、4、3、2ラシだし。これ誰がやっても一緒ないの。気づいたんだけど。誰がやっても一緒ないのこれ。ねえ。そう思いませんか。皆さん。頑張って。ちゃんと手で開けてちゃうの。お前先やったぞ。ダメ。ということで見ていただきました。じゃあ次は。どこで行きますかね。またそれは決めましょう。どうやって締める。さよならって。さよなら。ちょっとおもてなしやって。おもてなし。あ、でもフラッシーだ。びっくりする。